分のことしか見えてないから、それは周りに気づかない。イコールだから周りに見ようとしてないですね。これが信頼を失っちゃう原因になるかもしれない。いやー、そうですよね。これ気づく力って誰でも育てられるんですよ。これ、ここで大事なのは、やっぱ気づく力って才能じゃないですよ、別に。こんにちは、もんじです。このチャンネルでは、14歳から働き、21歳で起業、現在までに300億円以上売り上げた経験で培った組織づくりや育成についてお話ししています。興味がある人だけ見てくれると嬉しいです。お願いします。お願いします。今日のテーマがですね、気づく人、気づかぬ人ということで、気づく、気づかぬ、何ですかっていう感じなんですけど、これ仕事においてですよね。僕はもう仕事も人生も一緒ですけど、まあ仕事においてにしましょう。気づく人、いろいろなんかイメージできますけど。じゃあ今日話したら、その気づく人はこれねと、理解していただければいいかなと思うんですけど、気づくって例えばですけど、お客様が不安そうにしてたらすぐ声をかけられるとか、例えば職場の必要な備品とかなくなっていたら気づいて補充するとか、上司や仲間の忙しさに気づいてこう先回りして動くとか。気遣いっていうことですか？まあ気遣いとかじゃない、とにかく気づくんです。気づく。気遣いはその後かな。こういう行動ってやっぱスキルよりもなんか実際やっぱ姿勢とか、だと思うんですけど、とにかくまずそう気配りとか心配りとか、よくやつですね。目配り、気配り、心配りって言いますけど、そういう意味ではもしかしたら目配りかもしれないですね。まず気づくっていう話です。いまいちピンとこないかもしれないですけど、今度は逆に気づかない人ってじゃあどんな特徴ありますかと。気づかない人。例えばですね、究極自分のことばっかり考えてるんですよね。自分のことしか見えてないから、それは周りに気づかない。イコールだから周りに見ようとしてないですね。言われたことしかやらないとか。こういう人は気づかない人ですよ。こういう人たちに共通してるのは、そもそも見ようとしてないんですよね。目配りしてないんですよ。もしかしたら決して悪気があるわけじゃないかもしれないですけど、でも逆にワンチャンですね、これが信頼を失っちゃう原因になるかもしれない。いやー、そうですよね。なんで繰り返しますけど、気づかない人って、結果自分のことしか考えてないんだなとか、周り見てないな、言われたことしかやらないんだなって言われるリスクがありますよ。とにかく周りからそう思われてしまう可能性がある。で、それが逆に信頼を失っていることにもなりかねないですよっていうのにつながってると思いますよ。そうですよね。だからいつも言いますけど、気づかない人は知らないうちに損をしてる可能性ですよ。で、気づく人はすげえ得してるんですよ。得してる。気づく力って誰でも育てられるんですよ。ここで大事なのは、やっぱ気づく力って才能じゃないですよ、別に。お客様は今何を求めてるんだろうなとか、この行動は誰かの役に立っているだろうかとか、もっとできることないかなとか、こうやってこう問いを持つことで自然と視野が広がっていきますよと。なるほど。問いを持つこと。だから気づく人ってやっぱりいろんなものを見てるんですよね。考えようとしてるんですよね。てか考えてますよね。結局これってじゃあ何かって言ったら意識の差なんですよ。意識の差。そうですね。だからよく研修とかであるんですよね。例えば今日自分がね、朝起きてからここに至るまでで、例えばトラックを見た人っていうと、ほとんどの人はね、手を挙げないんですよ。見たっけな、多分見たな、みたいな。でも、例えば、じゃあ明日までにトラックを何台見たか、また同じ質問しますよって言われたら、多分その帰りから、次の日来るまでにトラック見たら、見た！確かに。トラックってなるんですよ。次の日に同じ質問すると、トラック見た人、はい、全員バンってあげるわけですね。これ何も変わってないんですよ。何も変わってないっていうか、別に普段の日常と本来変わってないじゃないですか。ちょっと意識を入れただけですよ。確かに。だから、トラックを見たら覚えておくみたいな。トラックってまず意識が入ったら、そういうことになるわけですよ。すべての物事にこれこうなんですよね。だから、気づく人は、そう。例えば僕なんかもそうなんですよね。すぐ質問っていうか疑問が湧いちゃうし、何か日々、私生活の中でも仕事のこのアイデアにつながんねえかなとか、いいことないかなとか、もっとなんか面白いことないかなとかずっと考えてるから、何をどこに行っても何見ても仕事と紐づけようとしちゃうんですよ。そっか、もう意識が常に向いてるんですね。だから笑い話ですけど、僕例えば飲食店とか行くじゃないですか。職業病ですよね。この飲食店は
この価格設定でこういうコンセプトの店で、今の時間にこのぐらい人数がいて何席やって、料理のメニューみたいに多分客単これぐらいで、家賃がこの場所でこの何坪ぐらいでこれいくらで、多分内装これぐらいかかってて、みたいな、すぐね、計算しちゃうんですよ。すごいですね。だから、それってでも、やっぱ興味があるから考えちゃうわけですよね。それはもはや才能じゃないですか。で、だから言うんですけど、才能じゃないですよ。意識の差ですよ。すごいですね。そういうふうにやっぱ常に意識を持ってるか持ってないか。これはあくまでも経営者として考えちゃう思考の例ですけど、とにかく誰でも育てられると。才能じゃないと。じゃあどうすれば気づける人になれるかと。ポイントは、一つ目はやっぱり目的を意識するわけですよ。例えば仕事だったら、この仕事何のためにやってんだっけなとか、この仕事っていうのはそもそも自分がやってる仕事全体も指すし、もしくは例えば、引っ越し作業だとしたら、この引っ越し作業って何のためにやってんだっけ、うちのね、会社の目的ってお客様を笑顔にすることだとか、営業であっても、いろいろ見積もりで交渉してる中でも、あれ、この仕事って何のためにやってんだっけ、お客様の笑顔を作るためだと。なんなら現場のスタッフに笑顔を作れるようにパスするためだと。常にやっぱり目的を意識する。次に、相手の立場で考える。相手の、これ重要ですね。もし自分がこのお客様だったらどう感じるか。もし自分が何か例えばチームメイトだったらどう思うかとかですね。これは相手のためじゃないですよ。他の動画でも言いますけど、ためと立場をやっぱ違うように定義していて、相手のためっていうのは自分主観、自分が思う相手のためですよね。でも相手の立場っていうのは完璧に相手になりきって相手から見たらって感じですね。あと3つ目はこれでいいのかって考える習慣を持つ。要は疑問を持つ癖です。大事ですね。常にだからクリティカルシンキングとかね、ちょっと似た言葉でありますけど、クリティカルにやっぱ考えるのは大事ですよね。起業家になってはいけないけれども、クリティカルに物事を考えることも必要です。とにかく疑問を持つ。例えば、僕これも職業病ですけど、ニトリとか、IKEA ってよく行くんですよ。何にも買わなくても。でも、ニトリと IKEA の違いってすごいわかるんですよ。例えば何だと思います？ブランドカラーとか雰囲気？いろんな違いがあるんですけど、面白いなと思うのは、店の作り方に違いがまずありますよね。圧倒的に。ニトリってやっぱ日本式だなと思うんですけど、これを分かりやすく例えると、イトーヨーカドーとドン・キホーテみたいな感じですよ。分かりやすいです。ドンキーって圧縮チンですとかって言うじゃないですか。でも、例えばイトーヨーカドーとかそういうニトリもそうですけど、綺麗に基本やっぱり整ってるんですよ。動線も網の目になっていて、で、必ずやっぱ何々のコーナーに何々がある。でも例えば IKEA って基本ストーリー仕立てにしてあるんですよね。入り口から出口まで一方通行で原則は必ず全て通るようになってるんですよ。知らなかったですよね。だからなんでじゃあそういう違いがあるのかとか。僕昔はドンキー嫌いだったんですよ。何がどこにあるかよくわからないし、ね、狭いし通路が。僕はどっちかって買いたいものをパッて言って買ってそれだけ持って帰るみたいな方だったんで、そういう方が好きだったんですけど、IKEA に初めて行った時にすごい違和感があったんですよね。違和感があった。テーマパークのようにずっと決まったルートを通るされて、最後はそこのレジのとこ出てくると。でもそれ全て結構考えられてやってるんだなと。あとなんで安いのかって考えた時に、例えば自分でピッキングしてるじゃないですか。確かにそうですね。だから自分で持って帰って組み立てるじゃないですか。あれ結構ね、業界に似てるから分かるんですけど、結構なコストカットですよね。そうなんですね。あと倉庫でやってて、倉庫の立地のところに店があるじゃないですか。コストコとかもそうですよね。確かに。ちょっと細かく言うといろいろ出てきちゃうんであれですけど、疑問を持つんですよ。疑問を持つ。クリティカルな思考でもいいし、そうすると、だから僕も喋り出して止まらなくなっちゃうように、いろいろ考えるし気づくんですよね。見えてなかったものが見えてくる場合もあると。面白いな。だから気づく人の方が、学ぶ量が多くなりますよね、絶対ね。そうですね。確かに。だから、お客様の評価に関しても、周りの評価に関しても、ビジネスの結果においても、気づく人の方が優秀ですよ。気づかない人は、
ちょっと違い方すると、分からないことが分からないんで、分からないことが分からないことも別に疑問に思ってないんですよ。なるほど、なるほど。そもそも気づいてない。そっか。だから全然学ばない。なるほど。学習量が見えてるとこ見えていないところも含めてすんごい変わりますよね。ちょっと話脱線しちゃうんですけど、僕、学生時代おなりもの定食屋さんでアルバイトしてて、そこの店主が、面接の時に、面接の5分前とか、面接の応募者が来る前に、階段にゴミを置いとくんです、わざと。でそれを気づいて取るか取らないかみたいなのを合否の判断材料にしてて、わ、すごいなと思って、今のお話と通ずる部分ってあるのかなと思ったんですけど。その話もいろんな思考パターンあると思うんですよね。一つ目は別に自分に関係ないから、そもそも気づいてもいない人。次に気づいたけど自分に関係ないから何もしない人。次に気づいたけれどもまだ別に入店してないし何もしない人。で、気づいて片付けるけど、でもそれは自分が働くかもしれない店だからと思って片付ける人。確かに。で、最後は関係なく階段にゴミが置いてあるのは誰かに不都合があるかもしれない、迷惑があるかもしれないから片付けてあげようっていう人。これだけ考えても多分大きく分けて5パターンぐらいだと思うんですよ。そうですね。だから、そういうところは確かにありますよね。じゃあその5パターンだって考えたときに、そもそもそのゴミありましたっけっていう人って気づかない人じゃないですか。確かに。そもそも面接に来た人じゃなくたって、ちょっと横に寄せたりとかする可能性はありますよね。そういう人はめちゃめちゃ気づく人ですよね。そして自分のためだけじゃないです。誰かがみたいな。そっか。言いたいことはそういうことですよね。相手の立場で考える。相手の立場もそうだし、自分以外のことを考えてる。意識の差ですね。そうですね。自分以外じゃなければ関係ねえやっていう人は、やっぱ気づかないですよ。なるほどね。なんか、電車の中とかでも結構こういうのってわかりますね。また開いてこう、2人分の席座ってる人とか。だから、電車が混み合ってるのに、詰めればね、もう一人座れるのに、全然詰めない人とか、なんだろうな。新幹線とか面白いのありますよね。ありますか？すごい面白いのは、自由席とかで、ね、2席と3席あるじゃないですか。右左で。で、2席の方に、通路側に座って、窓側に荷物ガンと置く人。あれは、俺の席だから座ってくれるなという意思表示ですよね。結構いるんですよ、自由席で。本当ですか？自分が座れればいいんだ、みたいな。そこでめちゃめちゃ混んでてもどかそうとしないですよね。わざとやってるんですかね？わざとだと思いますで。こういう人は、ある意味気づかない人なのか、もっと立ち悪いですよね。気づいててわざとやってるのか。本当そうですね。そういう人いたら絶対採用しないですよね。確かに。あと意外とね、こう何かに置き換えて考えてほしいですけど、コンビニの店員とかめちゃめちゃ差がありますね。コンビニの店員とかで優秀だなと思う人はすごいいますよ。でも確かに、すごいなんか差がある気がします。飲食店もそう。本当に、うちの仕事もちょっと近いかもしれないですけど、みんなに言うんですよね。入り口は誰でもできる仕事かもしれないけど、誰でもできる仕事ほど奥が深いよと。例えばじゃあ医者とか弁護士になるって言ったら、最初から入り口狭いんで、そのために努力して、なったらもうそんなに、差はもちろんありますけど、そこまでこう奥深くないというか、差がないというか。だけど、誰でもできる仕事って、一見揶揄されがちですけど、誰でもできる仕事だからこそやってる人が多くて、その中ですごい差がつきますよね。確かにそうですね。だから入り口が広いか狭いかだけの差だと。結局できる人って何やってもできるし、そういう人ってじゃあどうなのって言ったら気づく人なんですよ。いや、間違いないな。会社の隣のセブンイレブンの、多分外国人のおばさんとかはすごい優秀で、例えばレジが2個あるじゃないですか。で1人しかいなかったら、並んでたらこっちでレジポンポンポンってやった後お金払うときに今こう自動のねレジだったりするから、そしたらすぐ左行ってはいどうぞとかってすんごいテキパキやるんですよ。気持ちいいですね。ちゃんと挨拶もしてくれるし、ああいう人だったら全然採用したいなと思いますよね。店舗ごとにもありません？このコンビニは全員ちゃんと気配りもできて、
めちゃめちゃ優秀な人がなんか集まってるコンビニもあれば。オーナーとか店長がね、いい方針なんじゃないですか。いい教育してるんじゃないですかね。なのでやっぱ気づく人って大事ですよねと。で、気づける人がいるだけで結構現場の空気変わったりするんですよ。まさに今のコンビニもそうかもしれないですけど、チームの連携がスムーズになったり、お客さんの満足度上がりますし、ね、自分たちの信頼が積み上がっていくんで、だからこそやっぱ気づく力っていうのは最強の信頼スキルと言っても過言ではない。いや、そうですね。なので皆さんもですね、ぜひ今日からでいいんで、ぜひ気づく人になりましょうと。その気づき、一つの気づきがもしかしたら会社もね、もっと良くするかもしれないし、お客様にもすごいいい影響を与えるかもしれないし、結果自分自身もすごい変わっていくかもしれませんよということで、はい。気づく人、気づかぬ人でしたね。ありがとうございます。ちょっと気づく人になれるように、今日から意識していこうと思います。ありがとうございました。はい。今回は以上になります。別に、視聴数や登録数気にしていないので、いいねやコメント、チャンネル登録はしなくて大丈夫です。したかったらお願いします。では、ありがとうございました。